泉式部日記。泉式部。一。ち。うずきとうよひ、と期待夢よりも儚き世の中を、嘆きわびつつ、明かしくらすほどに。うずきとうよひにもなりぬれば、この下暗がりもてゆく。追いの上の草青やかなるも。 人はことに目もとどめぬを、哀れと眺むるほどに、近き水害のもとに、人の気配すれば、たれならんと思うほどに、小宮に侍し、こどねりわらはなりけり。哀れに物の覚えるほどに来たれば、などか久しく見えざりつる、遠ざかる昔の名残にも思うを、など言わすれば、 そのこととサブラはでは、なれなれしき様にやと、つつましゅうサブろううちに、日頃は山寺にまかりありきてなん。と頼りなく、つれずれに重い玉らるれば、お恩代わりにも見立てまつらんとてなん。そちの宮に参りてサブろうと語る。とよきことにこそあなれ、その宮はとはてに、 けけしゅうおわしますなるは、昔のようにはえしもあらじ、などいえば、しかおわせませど、いとけじかくおわしまして、つねにまいるやととわせおわしまして、まいりはべり、と申しさぶらいつれば、これもてまいりて、いかがみたもうとてたてまつらせよ、とのたまわせつる、とて、 立花の花を取り入れたれば、昔の人のと言われて、さらば参りなん、いかが聞こえさすべきといえば、言葉にて聞こえさせんも傍らいたくて、何かはあだあだしくもまだ聞こえたまわぬを、はかなきことをも、と思いてて、薫るかによそうるよりはほととぎす。 木かばや同じ声やしたると、と聞こえさせたり。まだ橋におわしましけるに、この藁は隠れの方に景色ばみける気配をご覧じつけて、いかに、と問わせたもうに、恩文を差し入れたればご覧じて。同じ絵に泣きつつ折りしほととぎす。 声は変わらぬものと知らずや、と書かせたまいて、たもうとて、かかること、夢人に言うな、隙がましきようなり、とていらせたまいぬ。持てきたれば、お菓子と見れど、常はとて恩返し聞こえさせず、たまわせ染めてはまた、うちいでても、 ありにしものをなかなかに苦しきまでも嘆く今日かな。とのたまわせたり、もとも心深からぬ人にて習わぬつれづれの割なく覚ゆるに、はかなきことも目とどまりて恩返し。今日の間の心に変えて思いやれ、眺めつつのみすぐす心を。